真の知恵と悪の存在理由。したがって、無神論的な概念においては、本質的な意味での悪などは存在しません。一方、イスラームの概念、そしてすべての典型の教えにおいては、この世界に、純粋な悪、ただ悪いだけのものというものは存在しないと考えます。あらゆる悪の背後には必ず神の知恵が隠されているのです。私たちが神の知恵の細部を理解できないのは、当然のことです。デカルトはその著書、生殺の中でこう述べています。神が私に、より大きな理解力を与えてくれなかったと不平を言う理由は少しもない。理解できない事柄が残っているのは、当然のことなのだから。私たちが使命を帯びた存在である以上、試練や災難があるのは当然であり、神の知恵のすべてを解き明かせないのもまた当然なのです。使命の本質は、知恵にあり、知恵の本質は、隠されていることにあります。全知全能なるお方の裁きは、人間の浅はかな調査や追求が及ぶところではありません。アッターは、預言者ムーサー、彼に平安アレンに対し、ヒドルという人物の行動を通じてその知恵を明らかにされました。ヒドルの行動は一見すると不当で受け入れがたいものでしたが、実際には大きな善を内包していました。ムーサーとヒドルの物語は、単なる昔話としてクルアーンにあるのではなく、人間の魂の限界と、早まった判断の危うさを認め、深く精察するために記されているのです。ですから、誰も神の試練に対し、その知恵を疑って抗議することは許されません。知恵が見えない事柄に対する私たちの判断は、人間の不完全な性質と限られた認識能力、そして私たちが試されている身であるという事実ゆえに、常に不完全なのです。あなたの現世での人生は、いわば、永遠という長い糸の始まりに過ぎません。もしこの始まりを正し、アッターにね、できる限りアッターを恐れ、試練の中にある知恵を深く考え、助けを求め、忍耐し感謝するならば、あなたの永遠の未来は救われ、神の知恵の扉が少しずつ開かれることでしょう。幸福な永遠への道のりにおいて、今受けている苦しみなどは、ほとんど価値のない些細なものなのです。しかし、無神論者はこう問うかもしれません。なぜアッターは悪を定められたのか。悪のない使命、試練は不可能だったのか。その答えは第一に、アッターはご自分が望むものを創造し、選択されるからです。クルアーンの中でアッターは仰いました。あなたの主は、お望みのものを創造し、また、お望みのものを選ばれる。彼ら、人間に選択の自由はない。物語章第68節。第2に、神からの使命の根幹である、自由意志を持ちながら、悪を行う能力を持たないことなどあり得るでしょうか。もし、善を行うことしか強制されていないのであれば、自由意志はどこにあり、使命はどこにあるのでしょうか。悪や苦しみの存在、そして罪を犯す能力こそが、自由意志と神聖な使命の当然の結果であり、必然的な帰結なのです。悪、試練、災難、そして欲望が存在することで、正しい人間の最高の中身が引き出され、腐敗した人間の最悪の中身が露呈します。そして、絶望することなく忍耐し、信仰を貫いた者には、多大なる報奨が与えられるのです。殺されるという激しい痛みでさえ、殉教者はその報奨とアッターの満足を目にした後には、10回でも戻ってその痛みを味わいたいと願うほどです。数歩の苦しみが、尽きることのない恵みと満足の鍵であることを知るからです。預言者ムハンマド、サッタッターフ、アライヒは、サッタムは仰いました。楽園に入った者は、地上にあるすべてのものを与えられるとしても、決して現世に戻りたいとは思わない。ただ殉教者だけは別である。彼は、アッターからのあまりに大きな栄誉を目にするため、現世に戻ってもう10回殺されたい、殉教したいと願うのである。